に助かったプレーだったと思うんですよね。なるほどね。さあで誰が出てくるんでしょうか。さあそれでは放送席、山井選手ですね。ドラゴンズファンの皆さん、勝ちましたドラゴンズ山井大輔投手です。おめでとうございます。ありがとうございます。まずは連敗で迎えた今日の試合、どんな気持ちでマウンドに上がりましたか。一カード3連敗をしたくないという気持ちと、個人的には、ね、前回いいピッチングできたので、今日の試合が大事になるなというふうに思ってましたので、なんとか連敗を止めるというのと、しっかり自分のピッチングがもう一回できるというのを見せれてよかったと思います。終わってみれば3安打無失点に抑えました。今日のピッチング自体は振り返っていかがでしたか。初回ね、ちょっとバタつきましたが、なんとか修正できて、自分のペースに持っていけたかなと思います。今日のピッチング一番良かったところはご自身でどこでしょう。フォアボールを出しながらですけど、どうですかね。しっかりと、ストライクどんどん投げれたかなと思って、そういうストライク先行のピッチングができたかなと思います。6回のピンチも粘りました。5回6回というのはすごい丁寧に、なんとか、逆転されたくないし同点に追いつかれたくないしという気持ちと、本当にファンの皆さんが、ね、しっかり声出して応援してくれたので、なんとか勝って帰りたいという気持ちがあったので、0点に抑えるぞという気持ちで投げました。そしてこれでまだ今シーズン無失点です。おまけみたいなもんかも分かんないですけども、本当に1イニング1イニング、なんとか0点に抑えて、帰ってくると最低限の仕事ができているのが、続いているかなというだけで、いつかは取られると思いますけど、しっかりと自分のピッチングが次もできたらいいなと思います。そして山井さんのピッチングでたくさんパワーをもらった元気をもらったというお父さんも多いと思います。同世代の皆さんにエールをお願いします。そうですね、やればできるという、ね、気持ちを持って、これからどんどん頑張っていきましょう、はい、勝ちました。2勝目を挙げました山井大輔投手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。そういう山井大輔投手40歳とね、非常に力強いインタビューでしたけれども、やはりもう落ち着いていますし、前回いい登板だったから今日のゲームが大切だと思って臨んだという、ベテランらしい言葉ですかね。チームの連敗もそうですしね、やはりまずはチームの連敗をどうやって止めるか、そして自分が今後この夏場にかけてローテーションを守っていくということに関してはね、この今日の試合というのが本人としては非常に